こんにちは、はるです。今日は実は私の誕生日でちょっと美味しいものを食べに来ました。で、インサドンにある今チョゲサっていうお寺にいるんですけど、このお寺がやっているミシュランにも載ったお寺グルメを食べに来ました。じゃあ早速行ってみたいと思います。今日行ったバルコンヤンというお店はインサドンのすぐ裏手にあるチョゲサというお寺の目の前に位置しています。テンプルステイ総合情報センターの5階です。お店は完全予約制で座席は全席個室となっているので、ゆっくりと食事を楽しむことができます。トンチミ、うん、これパプリカの何って言ってたかな、山芋とパプリカ、うん、何だろう、何て言うんだろう、日本語だったら。トンチミです。大根の水キムチ、全然辛くない。パクチーのサラダとパトリムと、これはなんだっけ、キャベツ、ヤンベッシュ、キャベツの黒ごま、そう、パクチー出るの不思議だね。韓国料理っぽくないね、エスニックみたい。そば粉こんにゃくのキムチのせだそうです。あのトトリムとかいうどんぐりのやつじゃなくて、そば粉こんにゃく、メミルム、不思議。キャベツの黒ごま和え、竹の素揚げ、コチュジャンガラムと、お寺風野菜のチップと、具と青のりのスープ、メセインか、青さかな、青さのスープ、レンコンのさ、これお正月みたい、日本の。味噌、これ初めて食べる。ちまきみたい。何これ、ぎんなん、うわー美味しそう、うわーすごい、5年熟成味噌、カメラが曇ってた、なんか日本の味噌に近くない、じゃない、天ジャンチゲって感じ、あんましない、味噌汁みたい、スジョンガ、スジョンガとドゥトピョ、いかがだったでしょうか。バルコンヤンとても美味しいのでおすすめです。で、予約必須なので3日前ぐらいには予約した方がいいと思います。
で場所はインサドンのすぐ近くなので観光客でも行きやすい場所にあるんじゃないかなと思います。ミシュラン一つ星のお寺料理ということであんまりないんじゃないかなと思います。旅行で来るにはぴったりだと思います。いかがだったでしょうか。今日行ってきたバルコン屋こんな感じでした。じゃあ今日はこんな感じで。アンニョン。